今だけは誰の声も聞こえない場所へ行こう。寄せ書きをそっと机にしまって澄み渡る青い方へ。僕らはただ一羽の夢見がちなカラスになって光を向けて続くこの道たどり直していく。不意に木の奥から見つけた古いカセット。直書きされてた名前がくすんで消えかけていた。携帯電話の中にまだ残ってた写真はなぜ